どうもこんにちは、そのけたろうと。マピオンです。今回からですね、こちら、バイオハザード5をフレンドのマピさんと遊んでいきたいと思います。頼りにしてます、隊長。まあ、了解。じゃあまあ、早速始めていきますか。はい。じゃあ、はい。バイオハザード5。I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation. Their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. Partner. You okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day, I'll find out. Hey! Uyo ngeti, alafanya nini hapa? You don't have to get touchy. Let's go. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. で、どこに行きましょう。これどこに行くんだろう。なんか向こうで喧嘩してるけど、タコ殴りにあってるよ。すげえタコ殴りにあってるよ。これこら、あれ何殴ってたこれ。え、あ、なんだ、人かと思った。ちょっと人相悪いな。待って、マピさん、ちょっと袋に引っかかってる。袋に引っかかってる。感度が高すぎるのか。
感度ちょっと調整する？あ、調整してます。了解。じゃあ待機してる。へえ、いやー綺麗だな。おし、いいかな。オッケー。でもな、2だと低すぎるし、うん、3だと高すぎるというジレンマ。ハンズ用にあれなんですよ、マイス自体の感度を高くしちゃってるんで。おお、綺麗だね。めっちゃ綺麗ですね。なんとも不穏。あれ？あれ？人は？人がいなくなりましたね。消えたね。これ道なりに行くとこっちだよね。あそこになんか黄色いポイントがあるんで。お、どっちあれ？あ、そっち。あ、人いましたよ。おう、よう、話す。Good, you're both here. Come. You too. This way. おう。Maybe because of the new government, the people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans. I have your weapons for you here. 肉？肉装備？あ、違った。よかった。いやいや、そんな原始人じゃないんだから。Grab your weapons. 開ける。ほう。これどうやってゲットするんだ。 E でアイテムスロット、装備、ハンドガン、いやハンドガンがいいな。ハンドガンもうあれですよ、おしまいですよ。これでいいかな。デスティネーションコーディネーツ、タウンスクエアズアップアヘッド。Go through there. Alpha team's waiting at the deal location. Good. What do you know about Ouroboros? Mostly just rumors. なんか聞いたことあるんだ。Business of a doomsday project. Doomsday sounds about right. And apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's our only lead.And be careful out there. あら、かわいい女の子。美人さんだよね。美人さんですよね。さて、武器手に入れたはいいけどね、バイオハザードで確か弾に制限あるよね。あ、左に書いてあります。おう、あ、これ確かナイスじゃねえ、ナイフで壊せる。あ、お金や。何？お金ゲットや。何？他なんか壊せる箱はないかね。ハエがすげえな。あ、オッケー。私プリンターの方がいいかな。こんなもんか。ないね。Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together. Don't worry. 離れるな。But I can still hold my own. マピさん、こっちや。ごめんなさい。あ、操作に慣れてないのね。ちょっと操作方法を変えてみました。ゲッチュ。あれ、まだ適当で食わさないね。無くね。カラスや。ゲッチュ。あー、なんかいまいち操作感がつかめぬ。うん、僕も初めはそうだったけど、まあ慣れだよ、慣れ。調べる。あー、でもこれナイフで切れる。ちょっと、首ないよこれ。この下に首がないぜ。うそん、どこです？この、なんだろうこれ。これ何の下にこれ。え、隊長どこ？隊長ここ。あ、これか。そうそう、ほんとだ。なんだろう、羊？ヤギ？
羊じゃねえな、ヤギだな。わかんないですけど、あそこの奥になんかレポートマークがあるんで、レポート取りに行きますよ。レポート？うわぁ、うわぁ、すげぇ。調べる。テーブルの上に獣の死体、何かの儀式かしら。あ、ほんとだ。壊せそうだわ。オッケー。お、壊せましたわ。回復薬あるじゃん。拾えましたわ。マミさん、はい、この葉っぱ拾うんや。葉っぱ、葉っぱ、あ、これか。うん、そうだ、このゲーム、ハーブがね。そうそうそう。あ、これ読めますよ。あれ？このテーブルの上の紙。え？ドラドラ。噛む恐れがあるから読みたくねえな。読んだ方がいいです。体調読んだ方がいいですかね。まあそうだね。招かれざる客には裁きの刃を、奴らに死の祝福を、そして我らに救いを与えたまえ。これフレンドリーファイヤーってありますか？とりあえずなしにしてあるよ。あ、なかったのか。何？あった方が良かったの？いや別に、いや別に。あ、でもあの奥もなんかありそうですね。何もなかったですよ。ハーブや。ハーブ拾えない。ハーブ拾えないからどうぞ。ちょっと待って。ちょっと待って。ちょっとこれあげる。あれどうやってこれあげるんだろう。まあいいや。そっか。持ってるアイ、うん？なんか今なんか聞こえなかった。とりあえず手当たり次第にやってるね。とりあえずちょっとやってみようかな。どうだ、確か V で入るはず。あ、僕もか。ここか。いる？あ、いた。これはすごい。これなんか見たことあんな、これ。今のウイルスじゃないよね。ウイルスだと思うんですけど。ウイルスじゃなくて寄生虫か何かじゃない。そうね。うわ、やばいやばい、これやばいよ。やだもう、これやばいよ。いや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 、おー、ノー、いきなりか、いきなり戦闘か。ほい、終わった？終わった？あれ終わってない。リロード。倒れたとこに頭に打ったんだけどな。終わった？終わった？なんかゾンビゲーって頭に打ったら倒れるイメージがあったけど。いや、ゾンビじゃないようだって言ってたんで。ゾンビじゃないんでしょ。ゾンビじゃねえのか。あれか、寄生体ってやつか。さて、お隣。あれ、出口なくね。こっから。あ、ハンドガンの弾ありますよ、隊長。あ、サンキュー。あれ、一個でおしまい？みたいだね。こっかららしいぜよ。やお。ああ、隊長が、隊長がダイナミック。おいえ、隊長待ってくださーい。よ、ダイナミック。さてと、こっちか。え、マジで言ってんの？これやばいね。これやばいね。クイックターン。やばいやばい。やばいやばい。これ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 逃げた方がいいんじゃない？これ。マフさん、マフさん、マフさん、逃げろ。待って、ちょっと待って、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 待
こっち、逃げよう逃げよう、あっち逃げれますよ。はぁ、マジで言ってんの？なるほどね、今のは逃げるのが正解なんだね。お、レッドハート拾える。お、何かある。これは拾えない。手榴弾っぽいけど、もらいます。 HP ってどこにあるんですかね。ん？エンプティってやつですかね。エンプティ、エンプティはどうやって変えるんだろう。クリスさん、開けましょう。了解だ。 V かな、シフトかな。いや、 V でしたね。 V か。イエーイ。おう、おう、イエーイ。いやー、お肉がいっぱい。隊長、ここにありますよ、ハンドガンの弾。ちょっとこれ、あれ、え、ハンドガンの弾。オッケー、ちょっと待ってさ、はい、でかくね、この斧。確かにこの斧でかくね。調べられるし、料理に使うには確かに大きいですね。巨大な斧だ。お、降りれますよ。あー、ちょっと、あ、待った待った、樽がまだある。待って、樽壊したらそっち行くよ。ネズミッチ倒しちゃいました。お待たせ。あ、ネズミッチ倒したらお金が。ん？って聞いた？いや、ネズミです。え？ネズミでお金が落ちるの？なんかとてもかわいそうなことをしている気がする。お、いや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 、バイオハザードやったことないけど、いいね、この世界観。アピさん、弾がもったいない、はい、あ、思いました。弾もったいないな。よし、あ、ハーブや、拾えない。あ、弾もありますよ。弾はありがたくってもう取れない。よし、行きますか。ほい、こっちか。よし、ゴー。あ、隊長、ハーブありますよ。ハーブもう取れないんだよね。あ、私しか取れないのじゃ。あのね、インベントリがね、いっぱいでね。あ、腕不定な。あれ、これさっきのおっちゃんじゃん。本当だ。なんてむごい。こいつなんか映画に出てきたな。嘘でしょ。この量はまずいね。逃げるが勝ちですかね。いや、どうなんだろう。待って、ムービーこれで終わっちゃう。あ、わかった、これだ、これ使うんだ。バリケード、バリケード、向こうもバリケード。あ、よし、これで OK。 あ、弾があった。弾も拾えないから、とりあえず前段撃っちゃってから拾う感じでいいかな。ギター、入ってくんな、入ってくんな。やつらを近づけるな。リロード。お、ナイス。
あー、頭打ってんのに沈まないね。よし、ぶら下がってるところに打つあ、あ、来てる、やろう。オッケー、ナイス。あー、向こうのバリケード破壊されてんじゃん。じゃあそっちの窓側お願いします。はい、こっちやるよ。手榴弾落としたけどさ、拾えない。ほい、オッケー。とりあえずこのバリケードも見てますね。お願い、そっちお願い、こっちは任せて。ほい、頭が砕け、頭が砕けて動いてる。わ、向こうすごいね。弾がない。ああ、え、いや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 、え、待って、本当に、いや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 、え、お願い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 、おー、やばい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 。これは、これは逃げた方がいいかもしれんね。これは逃げた方がいいかもしれんね。やばい、なんかやばいの来た。え、待って待って、逃げられない。のきさん、やばいの来た。あー、待って待って待って、どっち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 、やばい、こっちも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 やばい、やばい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 、あー、死んだ。ごめん、隊長。難しいね。こっからか。よし、まずはバリケード。オッケー。とりあえずバリケードが壊されないように、うん、あれしますか。そうだね、こっちが重要だね。相手がこっちに来ないようにするしかない。いすぎだろこいつら、ほんと。いやいやいや、どこ乗ってんの。あー、向こうにいるけど、あいつらどうやって倒しゃいいんだ。向こうにいるやつら、なるべく近づけさせないように。よし、頭を砕く。あ、入ってきた。おお、よし、こっちもやっとくか。やばい、隊長、弾がない。ちょっと弾もらいますね。どうぞ。こっちはね、限界まで弾持ってるんで大丈夫。よし、やめろ、扉を壊すな。扉が壊される。あ、残り10発になっちゃう。どうしようか。これ天井から落ちてきたら一旦外に逃げた方がいいかもしれないね。外ですかね。うん、あ、来た。あ、あの、そこのバリケードの中逃げません、ここ。あ、そっち、なるほど、いい考えだ。こっち来たー。あー、やべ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 、やめろボケ。あー、サンキュー。回復します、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 回復します。痛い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 。マップ、おー、なんかすげーの来た。あー、マップさん逃げよ、マップさん逃げよ。やばいの来た、やばいの来た、やばいの来た。マプちゃん逃げよ。どこ逃げてますか。そうそうそう、こっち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 、そうそうそう、こっちこっちこっち。クイックターンがまだちょっと覚えられないな。どっかになんか安全な場所ねえな。あ、こっちこっちこっち、乗れる、上行ける。
これ時間の問題じゃね？時間っぽいですね。なるべく待って、弾がない。残りの嘘、痛い痛い、後ろ回避。やばいの来た、やばいの来たよ。逃げよう逃げよう。あ、無理、隊長。どこどこ行ってます？家の中？いや、まだ屋根の上にいる。何あの執行人みたいなやつ。お、あ、隊長、家開きます。こっち来んのかい。弾ある。あ、弾欲しい。あ、これ弾じゃない。ここ弾ありますよ。弾じゃない。マピさんがどこにいるのかがわからない。そう、多分、あ、敵が入ってったからこっちかな。来たー、来んな、ボケ。なんでそれで走ってられるの。いやあ、弾だ、弾ゲット。よし、オッケー。何あのエクスキューションだみたいなの。アパッツ、痛い、やばい、やばい。回復する。体調回復します。こっち大丈夫？じゃあなさそうだね。おっと、ちゃう。そうじゃない。そうじゃない。体調どうにか生きて。え、大丈夫、生きてるよ。さて、武器が欲しい。武器が欲しい。家の中とか入るとあれなんですよ、うん、武器とかあるんですよ。あ、やばい。待って、ダメだ、これ団体行動しないと。回復ないです。やばい。とってもやばい、とってもやばい。回復あるよ。やべえ。隊長どこ？まだ上です。まだ上にいます。飛び降りれません。スペースで飛び降りるんだ。あ、違うところの上にいるってこと。私も家の中にいました。これあのゴールがわかんないな。あー、助けて、やばい。あの、あれです、ゴールなんか時間稼ぎみたいです。時間稼ぎ？どっかに行けってわけじゃなくて、時間っぽい。ほら、ああほら、耐えてくれか。そうか、了解だ。やーべー、弾なくなった。なんか家、いろんな家の中に移動してもらえますか。おう、そうするとあの、あれです、バリケード張れたりとか、うん、あとあれなんですよ、弾があったり。そう、弾があったり。そこ今行きますね。了解。じゃあ入ってきたらバリケードします。おっ、あー、よし、オッケー。敵おら。あ、弾、こいつ弾落とした。よし、やっとか。あー、危なかった。これはきついって。押せーよー。意外とこれだけの困難回避できたんだら、うん、なんとかなるんじゃないかな。これ一番初めのステージだよね。そうですよ。で、多分あそこに行かなきゃいけないんですよね。あ、なるほど。移動してくれるのかな。あ、終わった。危なっ。オッケー、クリアだね。いやいや、結構死んだけどランク A なんだね。お、命中率いいね。どっちがどっちなんですかね。ど
ちだろう。クリス？クリスが僕だね。隊長の方が命中率やっぱり私ダメだな。はい、オッケーです。そうだね。時間もいいので今回はここまでにしますか。はい。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。PC の方は画面の真ん中にボタンがあるのでそちらをクリック。スマホの方は下の方に赤いボタンがあるので登録よろしくお願いします。それではまたのご視聴お待ちしております。